皆さんこんにちは、マシラリスです。今日は皆さんに新たな島村コラボのお知らせがあります。なんと島村コラボ第7弾が決定しました。やった。7弾の前も雑貨とかニットとかちょっとやってたんですけど、今回夏の第4弾以来の大型のコラボになっています。チラシ掲載もあるので店舗でも発売されますよ。こんなにね長くコラボを続けられたのも皆さんのおかげです。本当にありがとうございます。いつもコメントしてくれる方本当に励みになっています。ということで今回のコラボなんですけど、後ろにたくさん並べてあります。じゃじゃん。今回はお洋服、靴、マフラーなどの雑貨、バッグ、パジャマ、インナーを発売させていただきます。この動画で履いてる靴下に関しましては、前の週にやってた靴下フェアで展開されたものとなります。実は靴下も今回のお洋服と合うように作っているので、チェックしてくれると嬉しいです。今回はね、冬物ということで、今までやったことないマフラーとかブーツとかいろんなものに挑戦させていただいてます。と個人的な推しはインナーです。めちゃくちゃ冬に使えるインナーを出しているので、ぜひぜひインナーも飛ばさずに見てくれると嬉しいです。それではまずはアパレルから紹介していきます。見て、可愛いでしょ。全部可愛いよ。こちらのジャンパースカート、中に着ているブラウスも今回のコラボ品です。ブラウスは後で紹介させていただきます。こちらのジャンパースカートは秋冬っぽいチェックを使った可愛いジャンパースカートになっています。こちらのジャンスカの可愛いポイント3つ紹介していきます。まずは1つ目、ふわっと広がるスカート。これパニエ履いてないんですけど、パニエ履いてなくてもこんな感じでふわっとしています。もちろんこちらにパニエを履くこともできるので、もっとボリューム出して着たい方にもおすすめです。なので一応こういう超ボリュームあるパニエとかも履けちゃいます。こんな感じですね、パニエを履くと。こうやってね、パニエを履いてもふわふわしてすっごい楽しいと思いますし、いろんな楽しみ方、いろんな着方をしてくれたら嬉しいです。そして2つ目はこちらの胸元のデザイン。おっきいリボンがついててすっごい可愛いんです。二重もねついているので高見えしますよね。ここの小さいボタンもキラキラビジュになっててすっごい可愛いです。ここに縦レースもついてます。こっちのレースもすっごい可愛いですよね。たくさん装飾がついています。そして可愛いポイント3つ目、後ろのリボンです。後ろにリボンがついてるので後ろ姿も可愛くなります。生地は結構厚めだと思います。こんな感じの生地になっていてチェック可愛いですよね。全然厚い感じがしますね。後ろにはゴムも入ってます。こことここがゴムです。あんまり好きないと思うんですけど、透け感的にはこんな感じです。透けてないですよね。ピンクもこんな感じで透けてないと思います。このピンク柄かわいいでしょ。こちらの2つのチェック柄なんですけど、私の気に入るチェックがいただいたサンプルの中にちょっとなくて、色を変えてくださいって言って、なんかセミオーダーみたいな感じでチェックを作ってもらいました。こことここの色をこうしてほしいですみたいな感じで作りました。あとはなんとこちら子供服もあります。今回の子供服も前回と同様にゆゆちゃんとひかりちゃんに着ていただきました。こちら3人で撮った写真なんですけど、めちゃくちゃ可愛くないですか。私この服本当に親子で着てほしいんですよね。誰か写真あげてくれるの待ってます。子供服やモデルさんの詳細は概要欄をご覧ください。こちらのお洋服はちょっとロリータみたいな雰囲気を楽しみたいみたいな方や、
足に自信がなくてちょっと足は出したくないんだけど可愛い服は着たいっていう量産地雷系の方に来ていただけたら嬉しいなと思って作ってます。はい、じゃあ次のお洋服を紹介します。次にご紹介するのはこちらのブラウスとスカートです。まずはブラウスの可愛いポイントからいっていきますね。ブラウスの可愛いポイントは2つ。まずここの襟ですね。襟元のデザインこんな感じで襟にレースがついていてリボンがついてます。可愛い。可愛いポイント2つ目、お袖スリーブとリボンです。このブラウスはちょっとバレエコアも意識して作っていてスリーブが寄っていてクシュッとしてる感じってことですね。リボンがついてる可愛い袖になっています。姫スリーブって感じですね。ボタンはパールのハートになっていてとっても可愛いです。ブラウスは黒と白の2色展開です。黒はね、あのリボンも黒です。同色になっています。あとみんなの気になる透け感なんですけど、白のブラウスは今中に黒いキャミソールを着ています。どうですか、透けてますか？ちょっと目視でも見たんですけど黒ならあんまり透け感わからなかったです。ただ白いブラウスなので透けると思っておいてください。黒は透けないです。生地はこんな感じ、こんな感じの生地になっています。はい、そして次はスカート。これめっちゃ可愛くないですか？スカートの可愛いポイント3つ言っていきますね。まず1つ目はこのふわっとしたシルエットで、このティアードのシルエット超可愛くないですか？ウエストもハイウエストでキュッとしていてすっごいスタイルよく見えます。どうでしょう、可愛い。でこちらのスカートなんですけど後ろはゴムが入っています。白ゴムです。そして可愛いポイント2つ目、2つ目はスカートに散りばめられたパール。でもねこれすっごい可愛いの。でも黒の方が分かりやすいかも。こんな感じでパールが散りばめられています。打ち込みかな。すっごいこれパールあるの可愛いですよね。そして可愛いポイント3つ目、サイドのリボン。他ね、リボンついてるだけですっごい可愛いですよね。こちらのスカートなんですけどこう2枚重なっている感じなので透けないです。私スタイルよく見えるスカート大好きな人間なのでこのスカートが島村で買えることが驚きです。皆さんぜひ買ってください。でこちらのブラウスとスカートのセットなのですが、こちらも子供服サイズがあります。やったー、嬉しい。ちなみにこのブラウスはさっきちゃんスカート着てたブラウスですよ。子供服の写真はこんな感じ。ゆうちゃんとひかりちゃんが可愛く着こなしてくれました。子供服としてもすごい可愛くないですか？でも2人がね着てるのを見てめちゃくちゃ可愛いって思ってました。本当に可愛かった。スタイルもね、もうゆうちゃんとかひかりちゃんもともといいんだけどね、よく見えてすっごくすっごく可愛かったです。次のお洋服はこちらのニットです。こちらのニットは白と水色の2色展開になっています。可愛い。こちらのニットの可愛いポイント言っていきますね。まずはさりげない肩出し。あの冬に肩出しするのすごい可愛くないですか？飽きすぎてないので安心ってのもポイントです。そして2つ目、胸元のリボン。リボンついての可愛い。ちゃんとねリボンには美中もついています。そして3つ目、このケープ風の胸元のデザイン。やっぱケープって可愛いじゃないですか。冬の後ろもこんな感じになっていてすごい可愛く仕上がっています。全身で見るとこんな感じです。一緒に発売されるスカートともすっごい相性良くてスタイルがめちゃくちゃよく着れちゃいます。次はこのうさぎさんのプルオーバーです。このうさぎさんはデザイナーさんがオリジナルで描いてくれたうさぎさんです。うさぎさんの名前つけたいなと思ってたんですけど思いつかなかったので募集中です。こちらは白と黒の2色展開になってます。このプルオーバーはですね
周りにビジューとかパールとかリボンが散りばめられているのが可愛いポイントです。こう生地なんですけど、裏がなんか裏起毛みたいになってて、すごいあったかいです、着てるだけで。で、丈感なんですけど、これ今折り込んでるというか長めなんで、こんな感じでダボっと着れちゃうと思います。こちらのプルオーバーはなんと子供用もちゃんとあります。子供が着てもめちゃくちゃ可愛いですね。で、このキッズモデルの子たちが着ているみたいに、中にブラウスを着て、このブラウスのお袖とか襟とかを出してあげてもすっごい可愛いです。冬って寒いから、まあ、中に着ても全然大丈夫じゃないですか。なのでそういう着方もおすすめですよ、可愛くて。次に紹介するのはこちらのオリジナルプリント柄のワンピース。すごくないですか。こちらオリジナルプリントでデザイナーさんに描いてもらいました。リボンがたくさん描いてある可愛いオリジナルプリント柄で、こちらに M アリスと描いてもらってます。見えますかね。こんなに可愛いワンピースを作ってもらえても大感激です。色は今見ていただいてる白と今着てる水色があります。襟はですね、こんな感じでセーラー襟になっていて、襟までとっても可愛いですよね。前はボタンで開くようになっています。ここ全部開きます。ボタンはハートのボタンです。こちらのワンピースはこんな風にそのまま着ていただいてももちろん可愛いんですけれど、ちゃんと中にパニエが履ける分量の布量をスカートに使っていただいているので、パニエを履いてもとっても可愛いです。パニエはこのぐらいのパニエを履いていきます。これは多分シーンで買いました。はい、パニエを履くとこんな感じです。スカートがふわっと広がっててすっごい可愛いですよね。このワンピースはエプロンとかを合わせてあげても可愛いと思います。こんな感じでたくさん小物合わせてあげるとまた違った可愛い楽しみ方ができると思います。エプロン合わせてあげると本当に可愛いですね。はい、そして最後にご紹介したいものがあります。こちらのコートです。すごい、コート出た2回目。はい、こちらのコートは着たらこんな感じになりました。でもこのコートね、すっごい可愛くていろいろあるんですよ、こだわりポイントが。なのでそれを3つ紹介していきますね。ピンクの方が分かりやすいので、まずはこちらのハートのキルティングになっています。ハート柄ですごい可愛くないですか。可愛い。黒も肉眼だと結構見えますね、ハート柄。そして2つ目、ここのハートポケット、モコモコハートポケット、ピンクの方が分かりやすいですね。すごいですよ、これポケットになってるんですよ。このハートポケットがすっごい可愛い。ちゃんと手入る。これは可愛くて絶対つけたかったです。そして3つ目、ちゃんとキラキラビジューボタンになってます。キラキラ全部ね、ビジューボタンになっててめちゃくちゃ可愛いです。こちらのコートはこのまま着ても可愛いんですけれど、この後で紹介する作家のファーティペットをしてあげるともっと可愛く着ることができちゃいます。じゃん、どうでしょう。ここに黒いポンポンがあるのがめちゃくちゃ可愛いです。全体で見てもね、モコモコがあった方がすっごい可愛く見えますよね。ピンクは白のファーティペットかなと思って白で作りました。合わせるとこんな感じです。可愛い。リボンうまく結べなかった。ボタンはね、スナップボタンとかじゃなくてこうやって外す感じの普通のボタンになってます。コートは開けて着るとこんな感じです。私が着たら膝下だけくらいですかね。はい、次は雑貨を紹介していきます。今回は冬なのでパワー系の雑貨がすっごく多いです。ということで、まずは1つ目。1つ目は今もつけているパワーヘアクリップ3色展開です。白、ピンク、黒。このヘアクリップはね、こんな感じでファーがモコモコしてめちゃくちゃ可愛いんです。大きくて可愛いビジューが3つもついています。このビジューはですね、私が選びました。いっぱいこうサンプルを
の写真を送っていただいて、その中からこれとこれとこれって可愛いのを選びました。こう見るとね、ちょっと大きいのかなと思うんですけど、こう頭につけてあげるとすごいキラキラで可愛いです。白もつけてみます。こんな感じ、ふわふわ。ピンクはこう可愛い。でこのヘアクリップなんですけど、こうパチンとピンで留めるタイプなので、不器用さんも安心です。私はバレッタちょっと今まで出したこともあるんですけど、ちょっとだけ苦手で、これだとこう誰でも簡単に留めやすいですよね。雑貨2つ目はじゃん、ファーベレー帽。え、ファーとベレー帽めちゃくちゃ可愛くないですか。これはピンクと白と黒の3色展開です。一番ピンクが分かりやすいと思うのでピンクつけてきます。紐がねあるので、ちょっと頭の大きさとか調節できますよ。ファーなので伸縮性もあります。頭につけるとこんな感じ。前からはね結構シンプルに見えるベレー帽です。でもこう後ろをね向いた時がすっごい可愛くて、分かります、リボンとパール散りばめられてるのがすごい可愛くないですか。黒をつけるとこんな感じ、可愛い。このファーなんですけど、すごいこうモコモコして手触りもいいです。柔らかい。リボンはねこう中にワイヤーが入ってて好きな形にできるようになってます。次にご紹介するのは、さっきもちょっと紹介したファーティペット。このティペットはですね、モコモコしてて可愛いんですけど、それだけじゃなくてこうビジューとパールが打ち込まれてるんですよ。すごい可愛くないですか。あのこだわりポイントはこちらのレースです。このレース安いレースじゃなくてちゃんと高いレースなんですよ。この可愛い繊細なリボン柄可愛い、本当に可愛い。このレースできるんだと思いました。ブラウスにもこういうの使おうと思ったら高すぎて無理って言われました。一体このティペットはどうしてできたんでしょう。そしてさっきもお見せしたんですけど、前でねこうリボン結びする感じになっています。ポンポンがついてるっていう可愛い、こんな感じですね。黒で同化しててね、あんま見えないかもしれないけど、可愛いレースにビジュー、そしてポンポンリボンがすっごい可愛いティペットになってます。なんかね、いろんなコートにつけてあげてもう可愛いと思います。わかりやすいので最初から白つけてみればよかったですね。こんな感じです。可愛いですね、キラキラビジューに。このレースが本当に豪華すぎる、可愛い。次はマフラー。冬にこういう可愛いリボンのマフラーしたいけど、リボンの形作るの苦手な人いますか。はい、あの私動画でたまにやってますけど、あれめちゃくちゃ頑張って作ってます。でもこのマフラーならこんな感じで最初からリボンの形ができてるから、簡単に可愛いリボンマフラーにすることができます。リボン部分もすごい可愛くて、いやもうこのリボンマフラーめちゃくちゃ可愛くないですか。可愛い。で多分黒の方が分かりやすいので黒で説明します。リボンはですね、ここにパールチェーンとパールが散りばめられている可愛いリボンになってます。後ろにマフラーを通すところがあります。で、どうやって巻いていくかというと、これ作っちゃってるけど、ここね首にね普通にこうやって巻いてあげて、その後ここの穴にこうやってマフラーを通すだけです。それだけでこんなに可愛いリボンマフラーが簡単に作れちゃいます。マフラーはピンクと黒と白の3色展開です。いやなんかさ、値札とかさ貼ってくれてたんだけどさ、これ1490円なんだって。安すぎない？びっくりしちゃった。税込み1639円ですね。はい、税込み1639円です。いやでも安い。マフラーのね巻き方もここに絵で書いてあります。公式的には今言った通りの巻き方なんですけど、なんと10秒で巻ける方法を見つけたので紹介します。まずマフラー部分をリボンの輪っかに通してあげて、こう真ん中ら辺にリボンを設置します。普通に巻いていきます。はい、これで
髪の毛を出してあげたら完成です。これで10秒で可愛いリボンが作れちゃいます。で、ちょっと長いなって方はここで1回結んであげるのがおすすめです。結んであげるとこんな感じ、全然ね、リボン自立するんですよ。こんな感じでめちゃくちゃ簡単にリボンマフラーが作れちゃうアイテムなので、皆さんぜひぜひチェックしてみてください。はい、最後はずっとチラチラ映ってるこちらのファーバッグでは白と黒とピンクの3色展開になってます。わかりやすいのはピンクかな。このバッグはですね、このモコモコのファーとバッグについている可愛いリボンとかビジューとかパールがポイントのバッグになってます。すごいモコモコで可愛くないですか。これ本当は去年やろうとしたんですけど、ファーがどうしても見つからなくて断念したんですよね。やっと1年越しにやれて嬉しいです。しかも今回はすごいふわふわのファーを見つけていただいたみたいで嬉しい。中はですね、こうパチッて止めるタイプでこうやって開きます。中にまだショルダーが入ってましたね。ここにチャックもついてます。かわいい。で、横にねショルダーをつけれる部分があるので、こんな感じでショルダーをつけていきます。はい、ショルダーにしたらこんな感じになりました。ショルダーバッグとして持ってもすごい可愛いですね。もちろんハンドバッグとして持ってもらっても可愛いです。いつもいただく質問なんですけど、長財布は入ります。大丈夫、入るので安心してください。こちらで雑貨は終了となります。次は靴です。靴が今回本当にクオリティがすごくて、早速紹介していきますね。まず一つ目はこちらのブーツです。もうめちゃくちゃ可愛くないですか。これもう見た時びっくりしました。できるんだと思って、なんか私がやりたいものをね詰め込んだ絵をね送りつけたの。まあできないっしょと思ってね、まあ、なんか削られるんだろうなって、そしたらねそれがねそのままできたの、すごい。ブーツはね白とピンクと黒の3色展開です。このブーツはリボンリボンリボンっていうのが特徴になっていて、でここも編み上げに、中は編み上げになっています。でサイドにはレースがついてて、上のねリボンはねパールもついてるんですよ。すごくないですか。可愛いもの詰め放題みたいな。冬なのでパールもついてます。後ろはこんな感じ、ピンではないの、ピンヒールではないので、まあまあ歩きやすいと思います。前もちょっとだけ高くなってます。あとこちらの靴はですね、ファーが取り外せます。バリバリ、ファー取り外したらこんな感じです。履くときはねファーを取り外してからこうやって履いていく感じかな。でこうやって履いたらファーをつける。はい、履けました。かわいい。こんなかわいいブーツがこんな値段でいいんですか。めちゃくちゃかわいいですよね。はい、それでは次の靴です。次の靴はこちら、見て見て、かわいい、もうねかわいいとしか言えない。もうリボンとパールとフリルをかわいいの詰め放題って感じの靴です。こちらの靴はですね、リボンついてるじゃん、リボンついてるじゃんね、パールでつなげてるみたいな感じの、本当に詰め放題してる靴で、横にもフリルがついてます。でベルトもフリルがついてます。バックルはハートバックルです。こうやって外せるようになってます。ヒールは太めのヒールなので歩きやすいと思います。そんなにヒール自体も高くないです。こちらの靴はピンク、白、水色、黒の4色展開です。やったー、やっと来たー。皆さん、やっと4色展開してもらいましたよ。いつも4色展開したいって言ってお断りされてきたのに、やっと4色展開できました。
これはね、白と黒です。もう定番って感じで可愛いですね。リボンは同色になっています。うちはピンクと水色。もうピンクと水色やばくないですか。本当に可愛い、超可愛い。これはね、ロリータとも絶対合うと思います。おすすめ。こちらの靴を履いていきます。履くとこんな感じです。可愛い、すごく可愛いですね。そしてそして次に紹介するのはパジャマです。パジャマ、何気に初登場なんですよ。でも私これ1年以上前からサンプル自体はあったので全然初登場な気がしません。こんにちは、また会ったね。今回はこっちの色を着ていきます。じゃん、着れました。どうでしょう、めちゃくちゃラブリーな感じのパジャマになっています。でも色自体はね、結構大人っぽいですよね。大人可愛い色をしてで、はい、このパジャマの可愛いポイントです。まず一つ目、胸元の装飾、レースがついてて可愛い、リボンもついてて可愛い。でもこのリボンは取り外しができます。ここにね、ボタンがついててリボンを外せます。なのでちょっとリボンあると可愛すぎるって人は外して着れます。次、このサイドのリボン、これ可愛くないですか。あとパンツの形も可愛い。そしてこれ、ここのパジャマ自体のフリル、これはもう可愛いですね。素材は肌触りがいい感じが私はすごいします。あったかい、これからの季節に役立ちそうです。これはパジャマだからね、お家で着られるし、可愛いの、ちょっと外では無理かなっていう人にもめちゃくちゃおすすめのパジャマになってます。次はインナーです。みんなこういうオフショルの服を着るときに寒くないって困ったことありませんか。それを解決するのが、じゃん、オフショル用インナー。じゃん、着れました。これがオフショル用インナーです。シンプルなインナーなんですけど、ショルダーに使えるようにここにゴムが入っています。なので普通にしてても落ちないです。ピタッて止まります。でこれインナーなので、この上からこうやって着てあげるとオフショルなのにインナーが着れちゃいます。で見えないでしょ、ここにインナーいるの。めくったらいるのがわかる。でこのインナーは今着てる黒と白の二色展開です。もうシンプルなインナーだからね、もう見た目はの装飾は何もついてないんですけど、ちゃんと機能性は抜群で、お腹が裏起毛になっててあったかいです。ここはね、さっきも言った通りゴムで伸びる感じで、袖は8分だけになっています。冬ってオフショル着たいけどマジで寒いじゃないですか。これが便利すぎて出せて嬉しいです。はい、ということでこちらで商品の紹介は以上になります。最後にね、まだこの服着てなかったかなと思ってロリータ風に着てみました。今回の商品の発売日は11月8日です。島村さんの店頭とオンラインで発売されます。店頭とオンラインで売っているものが違うので、概要欄をよく読んでいただけると嬉しいです。こんなにね、たくさんコラボを続けられるのもいつも応援してくれる皆様のおかげです。本当にありがとうございます。皆さんのコメントやシェアなどが私の活動の励みになっています。ぜひぜひこの動画がいいなと思ったらコメント高評価ボタン押してください。お願いします。あと可愛いもの好きな友達にも教えてあげてね。またショート動画などでもシェアしていくので見てくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。またね。